いよいよ選挙が最終盤を迎えてまいりました。私は戦う庶民派松原仁であります。多くの皆さん、今日は雨の中ありがとうございました。いわゆる貧しいものと豊かなものの差が安倍さんの政策によってきっちりかっちり分かれちゃった。貧しさと豊かさが広がって固定化をした。とんでもない。皆さん、日本はですね、総中流階級って昔懐かしい言葉を皆さん覚えてるでしょう。総中流階級、みんな俺は中流だ、私は中流だ、僕も中流だ、俺っちも中流だ、みんなそう思っていた。それが日本人の強さだった。その強さが貧しい人、豊かな人、完全にアベノミクスの中で2つに分かれたんです。もっと言いましょう、正規雇用と非正規雇用の所得の差は300万円を超えた。今年の大きなニュースですよ、大きなニュースですよ。非正規雇用と正規雇用は従来は300万円まで差がなかった。今非正規雇用は年間所得は170万円、正規雇用は480万円、最も今言ったように550万円から428万円に下がってんだから、トリクルダウン失敗なんですよ。これだけ分かれて何が今の社会現象になっているか。結婚できない勤労者、子育てができない勤労者、守るものがない勤労者、だんだん増えて 26% から 40%、 近い将来アベノミクスの下で半分がそうなるでしょう。すさまじい過当な行き過ぎた競争が行われている。これをやって安倍さんは日本が豊かになったという。バカ言っちゃいけない。日本が貧困になっている。日本が豊かな人と貧しい人に二極分化をしている。これ一番問題なんです。で、何が生まれてますか。結婚したくても結婚できない、その人たちは結婚できない、家庭が持てない。皆さん、我々の周りにそういう人が山のように今生まれているんです。そういう人は結果としてお金がないから結婚できない、不安定だから子供ができない、作れない。その結果、日本の少子化はとどまるところを知らない、日本の少子化はとどまるところを知らないんです。そして同時に、そのことは日本が若い人がいなくてだんだんと国民のダイナミズムを失ってしまう、国民のダイナミズムを失ってしまう、こういうことに結びつくわけであります。これはすべて強い者が勝てばいい、そのおこぼれをそうでない人はもらえばいいというトリクルダウンの発想がその根本にあったということを、私松原仁は熱い怒りを込めて申し上げたい。これをですね、皆さん、安倍さんが政権を300席を取って自民党の中でさえちょっとこんなに貧富の差を作ったらやりすぎじゃないかって声はあるんですよ。それがですよ、これが今言ったようにさらに5年間進んだらどんなになってしまうんですか。私はこの一点からしても安倍暴走の政権は今食い止めるための努力を一人でも多くの皆様とやっていかなければいけないということを松原仁はまずもって強くお訴えしたいわけであります。いかがでしょうか皆さん。これは根本的な最も大事なことなんです。そしてその上で我々は増税はしないと言っている。増税をしないで税収を上げる、それはできるんです。皆さん、増税して税収を上げるなんて誰だって考えますよ。それやっちゃいけない。税収というものは経済が活性化すれば上がるんです。かつての日本はそうだったではないですか。経済が活性化すれば税収は上がる。例えばある経済産業省でありますが、ある省庁、景気回復期においては今の日本みたいなもんですね、
1% 国民のいわゆる GDP 国内総生産が増えれば税収は 4% 上がる、こう言ってるんですよ。 1% GDP があれば 4% 税収が上がる、これが本来のあり方ではないですか。今皆さん、我々は20年間日本の国の GDP は横ばい、増えていないんですよ皆さん。なぜですか。デフレが20年続いているからです。デフレというのは何か。デフレはお金の価値が上がるんです。インフレは物の価値が上がる、デフレは物の価値が下がる、ということはお金の価値が上がるんですね皆さん。したがってこのデフレになるとみんな物を買わないでお金で持ってる方がいいから、きっちりとお金で持ってる、消費は進まない、当たり前の話であります。その上で私は申し上げたいのは、その結果としてデフレが続くと消費が低迷をする。日本は20年間にわたってデフレが続いてきた。20年間にわたって我々はデフレ社会にいる。したがって社会に元気がないんです。デフレ脱却と言いながら安倍さんはデフレ脱却を現実のものにしていません。私が大井町の皆様に申し上げたいのは、このデフレを脱却する、それを考えたら増税をしたらデフレはさらに進むんです。増税というのはマーケットからお金を税金で引っ張り出すから、デフレはさらに悪化するんですよ。したがって増税をしたらダメなんです。今私は今日チラシもですねありますから、今日ここにお集まりの皆さんの分ぐらいありますから後で持ってってほしい。チラシの中で2つのことを書いてあります。1つは、それは両方とも大事なのは、いわゆる財政出動をしないで景気を浮揚し GDP を上げて、そして結果として税収を上げる、極めて重要なことなんです。そのために私はお金を使わない、財政出動をしない2つの手法をチラシの中で松原氏は書いてあります。一つは、それは何か。それは例えばお金がかからないことで規制緩和をする。東京の場所をピックアップして、その場所場所において例えば業績率を緩和する。こういったことによってお金がかけないけれども土地の価値が上がるがゆえに、それは財政出動を伴わない景気浮揚の起爆剤になります。これも私松原人の政策に書いてある。きっと当選をしたら小池都知事も採用してもらえる、私は思ってるんですよ皆さん。これが一つ。もう一つは、小池さんの言ってることと同じかもしれないが、強い東京を作る、強い東京を作る、世界の人、物、金、世界の人、物、金が東京にまた戻ってくれば、それは日本の政府が、東京都が財政出動しなくても大きな大きな景気の起爆剤になるんです。小池東京都知事が強い東京を作る、非常に正しい議論であります。強い東京を作る、強い東京を作るとは一体どういうことでしょうか。世界の人と物と金、世界の人と物と金が再び東京にやってくる、これが強い東京を作るという言葉のその実態であるということを、私松原人は皆様に強く申し上げたいわけであります。そうした政策を打つことによって増税しなくても税収を上げることができる。別段私が魔法使いサリーみたいなことをやってるわけではありません。私松原人が魔法使いサリーみたいなことをやっているわけではありません。まさにそれは当たり前の話だから、当たり前の話として皆様に申し上げているわけであります。私はまさにその意味において、この戦いは従来のその発想と日本を若返らせるためのこの、よろしく、この大きな戦いである、私は思っております。どうか皆様におかれましては、ちょうど
知事も到着をいたしまして、皆様も雨の中、大変長い時間お待ちをいただきましたことを心より感謝を申し上げながら、あと一歩、松原人、あと一歩なんです。本当に皆様のご支援をいただき、大変に厳しい選挙戦ですが、どうか小選挙区で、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 私に力を与えていただきたい。そしてどうか今日この場にお集まりの皆さん、皆さんと共に未来に向かって夢を、未来に向かって希望を、私は皆様と共に築いていきたいというふうに思っております。大井町の皆さん、そして阪急前の皆さん、そして地域の皆さん、いよいよ今日から明日、最大の最大の大きな戦いの舞台となります。我々は負けるわけにはいかない。どうか皆さん、私松原人事大使、皆様の力強いご理解、力強いご支援、あと一歩、あと一歩、あと一歩の力を心よりお願い申し上げまして、私の挨拶といたします。どうか松原人、頑張ります。よろしくお願いします。